皆様、本日は名古屋市港防災センターにご来館いただき誠にありがとうございます。これより立体映像によります伊勢湾台風を体験していただきます。恐れ入りますが、どなた様も畳の上に座っていただき、お渡しいたしましたメガネをかけて今しばらくお待ちください。まもなく始まります。本日26日午後6時、台風15号は紀伊半島の潮岬付近に上陸。中心気圧 929.5 ミリバール、中心付近の瞬間最大風速は 48.5 メートル。繰り返す。うわー、真っ暗だ。変だ。なんだ、震えとるんか。結構弱虫だな。ばあちゃん。ケイトが手締めとらんとお父さん手伝ってや。おい、たけし、車の前、大きい国。何するの。雨の飛んでといかんで、打ちつけるんだから。そんなもん飛んで帰れって。あれだ、台風だね。はよ、車の前。ケイトこれ持ってってりゃ。うわたけし、はよこっち来い。おお、しっかり押さえろよ。ー、もっと力入れないかんがや。うわ、飛ばされそうだ。母さんも押さえろって。たけし、あんたは真ん中入っとりゃ。そこ、飛んでなかんな。うわ、こんな台風初めて。怖いよ。たけし、ちゃんとケイトのそばにおったりや。よし、みんな、家の中に入れ。父ちゃん、もう鳴っとるよ。しめちゃん、雨漏りだ。バケツバケツ。結構、たけし、大丈夫か？お父ちゃん、雨戸が。父ちゃん、水が入ってきた。怖いよ。どうしよう。扉を開けます。映像は以上になります。椅子は